コントランジスタとハラミです。はい、よろしくお願いします。わけわかんないんじゃない？いや、もうわかんない。桑田さんの生配信出ないかって言われたんですよ。はいはいはい。で、出ないかって言ったら、梶原さんでも撮ってるから、うん、行かなきゃダメっすよ。うん、なるほど。だから本来の狙いはこっちなんですよ。その折りがあったんだ。じゃあ一回絡んだよ。そう。絡みました。で、そしたら、もう会いに行かなきゃダメでしょ。逃げんなよって言われて、その勢いだったんだ。そうなんです。俺がヒカルさんのところにちょっと泊まりに来てて、はい、で気づいたらピンポン置いて2人が入ってきたみたいな感じのノリやったね。あ、本当そうっす。いきなりもう2人倒そうぜって初めて、普通だったら初めてカジサックさん会うじゃないですか、うんうんうん、そこめっちゃ大切なところを僕誘ってくれたんです。それは桑田さんの愛ちゃうか。いや、だから俺そこでやっぱ桑田さんってやばいなって思ったんですよ、うん、お前チキってただけ。え梶原さんに一人で差し向かう勇気なかった。何言うてんすか、マジで。ガチでテレビで見てる人は結構緊張する。関係あれんやろ、そんなもん。本当に。もうほんまに直前までヒカルさんのチャンネルを撮影してて、はいはい、そうです。そろそろ止めを変えてね、飯田さん帰ってきて、はいはいはい、これなんかつまんなくなりそうだな。一回カメラ止めよう。すいません、さ、僕思ってないですよ。ヒカルさんがそんな空気出しましたね。ほんで止めよう言って、じゃあ桑田さんとちょプライベートでも喋ろうかなと思ったら、ポロッと。相馬さん取らんでいいですか。おー、これですよ。俺びっくりしたの、すぐにカルビ君に電話してた。びっくりしたよ。わかる。カルビは毎回言われるんですよ、うん、こういう時あったらいらないかもしれないけど裏でもいいからいさせてくれって言われたんですよ。そこは愛がすごいですよね、カルビさん。俺も一緒にステップアップしたいから、うん、だからもう邪魔にならなかったら呼んでくれって言われたんだよ。なるほどね。そこで呼ばないのが男じゃないですか。こんなん言うたらちょっと本人照れるかもしれんけども、うん、裏でもちょっとカルビ君のこと褒めてたら、いや褒めてたからなんか言うてたよなんか。ポロッとなんかパジャマ着替えながら喋ってた。カルビいいよ。いやいや、そうです。だからカルビは頑張ってるって。頑張ってる。本人の前になかなか言わないですよ。なかなか言わない。それが光るやないか。言ってあげたもんね、今後。いやいや、別に安くないから俺。あー、それは確かに。頻繁にカルビ君のこと褒めてたらカルビ君もそれに慣れちゃうし。確かに。その辺の塩梅うまいでしょ。俺本当にここって思った時しか言わないんですよ。俺動画であんま人のこと褒めないんですよ。だからだからキャラしてない笑い取りようがほんまに。俺もそういうの何回も食らってる。それで言ったらさ、ちょっとこれあるあるないですか、ヒカルさんの。ヒカルさん動画回してる時結構長いじゃないですか、はいはい、でいろんなトークするわけじゃないですか、はい、今もあんねんけど、はい、あんまりちょっと今手応えないなっていう時顔に出しすぎじゃない。俺これ感じない。もう僕半年間で、うん、まあ、5対5も何回かやって、分かってるんですよね、うん、ここはもう使われない。分かるわ。あれね、俺ね、俺もう一個成長してほしい。だから僕が笑ったら面白く見えるんですよね。やっぱ相馬さんとかって全部笑うんですよ、うん、ゲスト出た、はいはいはい、ブラフスマイルって僕言うんですけど、ブラフスマイル。それをやってると本当に笑ってる時との差が分からないんですよ。まあ確かに視聴者、うん、だから僕は愛想悪いってこと。結構あるからよく使うっていう。だから俺も自分で言うとオールフェイクチャンネルって言っちゃった。オールフェイクチャンネル、自分のチャンネルあるんで。めっちゃ楽しい。でもでももちろん俺面白いと思ってやってるんですよ、うん、ただヒカルチャンネルの時出た時に俺笑ってなかったんですよ、うん、怖っ。全く言ってなかったよ。相馬さんって本当の人に笑わないですよ。怖っ。面白いの大好きで、じゃあ本当に笑いたい時って俺止まっちゃうんですよ。何それ。目だけバキバキになっちゃうんですよ。めちゃくちゃ YouTube 向いてない。向いてないですよ。だからでもそこの特性もそこで知れたっていう。僕だからその笑わない時があるから、笑った時に視聴者もめっちゃ多分いいんですよ。だから結局そこはあるんですよ、まあね、俺同じことやってるのがみくるくんなんですよ、うん、あー確かに。みくるくんって笑わないんですよ。でもみくるくん笑った時めっちゃなんか上がるんですよ、みんな。確かにそれは緩急ですね、うん、っていうのが僕もあるんだと思うんですよ、うん、俺はでももう一個言ってほしいのよ、はい、偉そうにごめんやけど、はい、彼は正直もうエグいやん、今能力上がっている、はいはい、テンポ感、はい、俺もう一個上行くには、うん、そのちょっとあかんかもこのトークをもうこの人の力でなんとか使えるレベルに押し上げてほしいのよ。あそこ、あそこ上げやん、できると思うねん。それで言ったら、梶原さん自分がなんか朝から上から言いましたけど、じゃあ、はい、行きますよ。結果論、じゃあお前のチャンネルそんな伸びてる。それ言ったらもうお話終わる。終わりよ。でも再生数が全部上がって高水準で満足するとこまでいってるんですかってことなんですよ。だって全部それでキャッチボールできるんだから、どんな面白くないやつも全部キャッチングしてるってことですから、うん、いやまあまあまあもちろんね、そのできる限りのキャッチボールをしてるつもりやで。だから俺だってそのキャッチボールした結果カットすることもあるけども、そこをヒカル君のスキルが上がったら俺はヒカルチャンネルにとってもっと伸びるんちゃうから、すいません底辺 YouTuber です。わかる？今の言いたいことわかるよね。はい、わかります。ヒカルチャンネルも言ってほしかった。言ってほしかった。めちゃめちゃ言ってほしかった。ああ言うたらこう言うで負けそうになる。絶対負けないで
でほしい。そうだね。負けないで。でも見とってみ、1年、ないし2年で、また変わってると思うよ。俺の方が再生数って言って、追加修正しますもんね。するよ。これ、そんな実は、あ、ここに、あ、そうやるんや。みたいな考えてますからね。そうそう、あと持って帰るやろ。持って帰るんですよ。部屋持って帰って、一旦考えるの、あ、なるほど、あ、違うこと言ってます。じゃあ次ちょっと楽しみようか。ぐらいやいや、手でやから、手で言わないですよ。今もうスンとして再生回数みたいな言う手間をねやん。で、その後言うんです、飲みながら、いや、カジサクさんのおかげで変わったんすよって言うから、言うのがまた YouTube じゃなくて、キャスで言うよ。キャスで言う。キャスで言うやん。もっとでっかいとこで言うから。ヒカルのキャスの影響力エグくないですか。いや、ぶっちゃけエグいよ。ヒカル教室、これヒカル教とかあんまり、あと、あれでしょ、教祖を笑わしたいし、教祖を笑わしたい、俺一番の新教師だから言うけど、神を笑わせるって、神を笑わせる、神を笑わせる、戻ってこい。何を言うてるんですか。神を笑わせるために生きてるってことでしょ。だからさっきから全然ヒカル君の顔見てないで、でもだってもう笑ってないんだ。俺笑ってないヒカルの顔見れないんですよ。テレビの反射で、あ、笑ってないんだと思ったら、恋愛の顔で見た、ここで見て顔わかんないですよ。でも笑ってたらこう動くんですよ、うん、そこ見て僕は顔見ないです。でも今笑うモードじゃないよ、匂うんだけど、はい、見てる。トランジスタ、おい、これでええんかと、言っとこっか。あ、そういうこと。一体何。まずほら見てみ、笑ったでしょ。簡単じゃない、脱ぐの服じゃないや。確かに、そうよ、脱ぐと思ってなかったよ。タグとかやらない。めっちゃ普通のおじさんの人で、ただのおじさんになっちゃった。偉いもんやんか、台本も振ったくるもない、はい、ね、ヒカルさんの一言取らんでいいのって言ってからの、これおもろいことなってるで。いや、偉いもんや、やっぱり台本なんかいらんねんか。考えすぎたんでしょうね。いや、考えすぎ、考えすぎや。で、俺は本当にもう甘えりゃいいんだと思ったんですよ。何を構えてたんだって。打席立ってよ。立ってるやん。めちゃめちゃ立ってネクストバッターズサークルじゃない。一応ど真ん中、どう待ったかし、なんならもうツーストライク追い込まれてない。振れよ、振れよ。じゃあ振った上で三振してるよ。空振ってるから今。びっくりしたよ俺だって。いや、僕本当に6ヶ月間、うん、マジで相馬さんと絡みたかったのに、うん、王がね、はい、ちょっとなんかよくわからない感じになってるじゃない。確かにね、王と森が、はい、ちょっとなんか倦怠期みたいな感じになってた時期はあった。確かに。で、俺もう何起きてんのかわかんないし、でも勝手に俺もなんかこうできないじゃないですか、うんうん、まあある種もうピカルプロダクション、はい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 、うわぁ相馬さんどうするんだろうみたいな。まあそうだね、だそうプロダクションから一回解雇されて、でそこから自分で事務所を立ち上げたいと思ったんですよ。なるほど。僕は一回やりたかった、うん、一回やりたかった、うん、それが意外と長かったんや。いやでも僕ももうちょっと早い段階で、俺も男や。そりゃけど全然笑ってないね。それにしても笑うのがありました。いや、ないけどやね。はないんですよ。ないよ、ないけどやね。でも俺思うんですよ、うん、なんかトークが上手い人って、うん、緩急がめっちゃエグいんですよ。おお、なるほど、緩急。だから笑うとこ笑わないとこ、声張るとこ張らないとこ、うん、スピード上げるとこ上げないとこの、うん、緩急がめっちゃすごいんですよ。そこなんて深い話もちゃんとできるんですよ、うん、でも笑い取ろうとするがあまりに、うん、急いだってんですよ。特にこのメンツだったら急がないとっていう、うん、フライング気味なんですずっと。確かにな。そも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 で落ち着いてもいいところがあるんで、うん、それを俺は出した方がいいと思うんですよ、うん、そしたら勢い乗ってる時ももっと重いみたいな。そうだ、ね、いや話してくれてもガチやで。これでも優しい素材がいいってことだよ。今の話はどうしよう。何どうしよう。溜めてます。集中してる。溜めてるの。今溜めてる。溜めてる顔ちゃうでそれ。今溜めてますよ。あれじゃないですか。だって主役級のチャンネルをずっとやってる。で主演級、まあだから要するにひな壇はほぼないじゃないですか。はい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 、この二人の感覚は意外とひな壇芸人のそこ。いや、ジョーチャンネル。これ結構ダメチャンネル。あ、これひな壇チャンネル。死んじゃうんだよ。死んじゃうんだよ。ママ、うるせえよ。これ、ひなだと思ったんですよ。僕ずっとひななんですよ、見ない。はい。うん、もう YouTube 人生ずっとひなだ。でもだから、僕たちの絡んないときに伸びてないのはあるかもしれない。MC。MC ってやってるんですよ。MC って、やっぱ貯めるするじゃないですか。うん、そこへんカルビ君上手いもんね。そうです。やったりするもんね。あ、カルビ君の方が攻撃力高いっすね。でもそれじゃあトランジスタができたら、あれ、あれっす。あ、来た。ちょっと入りどころが分かんなくて、初めて聞こえた。今ちょうどいいね。ちょうどいい。真の MC 来た。いやいや、お久しぶりですよ。お久しぶりです。お久しぶりです。お久しぶりです。今ちょっとトランジスタの成長についてっていうトークテーマになってたんですよ。あ、でもね、これね、
そのたまに相馬さんやってる時って、うん、多分相馬さんって今これ桑田さん梶原さんいるじゃないですか、はい、だから痛みはしたんですよ。まあちょっとね、で僕と2人で出る時って食べて深いところまで潜れるんですよ一緒に。で俺そのトークが好きで相馬さんを勝ったとかあるんですよ。確かに。うーん、でも相馬さんって複数だった瞬間に全く潜られなくなるんですよ。ずっと顔出してるんですよ。もうなんじゃない。そうそうそう、もうずっとそのもう息吸えない状態で。多分アップアップなってんじゃん。ずっとテンパってたの、カルビ君今日オープニングから。そうなんですよ。確かにこれアドリブでスタートしてヒカルさんの一言、はい、鶴の一声やんか。ちょっと取らないのって言って、はい、その一言から。もったいないと思って、このテンパってるところが相馬さんの別に魅力ではないのに。うん、やっぱ梶原さんが苦手なんでしょ。いやいやそうなんですよ。今日も話してたんですよ。うまいな。今日も話してたんですよ。うまいよね。こういう緩急すごいっすね。こういう緩急が大事。こういう緩急大事だから。でも苦手もずっと苦手って言ったらあかんから。うん、そうですね。そうそうそう、やれるときやれますけど、うん、それでも多分人が多いときとか、まあ、あんま慣れてない環境の時に多分そうなりがちなんですよ、うんうん、確かに確かに。だって早いじゃないですか、全員喋るやつの時って自分が行かないとターンがないと思うじゃないですか、うん、確かに。だから余計だと思うんですよ、うん、ゆっくり行こうや。じゃあちょっとこれでも聞きたいのあるんですよ一つ。いいよ今ええよ。あの本当に聞きたいのがそのトランジスタチャンネルにアドバイスするとしたら、うん、俺とカルビ撮った時にこう迷ってるのが、うん、じゃあトークを2人でバチバチやっていくのか、うん、ドッキリとかしていくのか、うん、それともそのカルビが後ろにいた方がいいのかとか、うん、いろんなパターンあると思うんですよ。あ、なるほどね。そこが結構その YouTube ってある程度一定化した方がいいみたいなのもあるじゃないですか、うん、コンテンツを、まあまあパターン化して。そうそう、で僕らって結構いろんなコンテンツがあるんでそれを固めた方がいいのかっていうのをすごい気になってたんで、それをちょっと聞きたいなって。なるほど。これはでもまあヒカルさんの聞きたいけどね、はい、やっぱり今ずっと結果残してはるやんか、うん、俺なかなか言われへんもん。あ、俺もやっぱり苦しい思いしてるからさ今。カルさんずっと順調なイメージですけどね。確かに。まあでもやっぱり平均をしてますよ正直。だからそうバレないようにうまいこと企画をこ う, かうまいことやってるんだけども、はい、なるほどね。うまいことね。トランジスタのこのチャンネル、うん、カルビ君とやってるチャンネルに対してのテコ入れって、うん、ヒカルさんやったらどうするんかなは興味ある。そうそう、確かに。それは結構難しいと思うよ。あ、ぶっちゃけかなり全力でやってるから、うん、ある種田中でのいろいろ、しかも試してるのも見てるから分かると、はい、ドッキリ系もやってるし、はい、ちょっとプチエロもやってるし、はい、いろいろやってるのを見てる中でまだ悩んでるって結構しんどいよねって思うから、俺がちょっと今チロッと思ったのは面白いにこだわりすぎちゃうと思うけど、本人たちが結構言っちゃうやん、俺たちは面白いことをしなきゃいけないとか、どうやったら面白を届けれるんだろうってもうどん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 首絞めてるだけであって、あなたの人物って生き様って生物的にもおもろいのよ。例えばあなたが真面目に将棋を10分間打ち続けただけでも俺笑い起こると思う。なるほどね。あれこれってもう生物的におもろいやつやから、あんまり面白いにこだわりすぎてもどうなんて、汗かくとこもっと見たいんじゃないのというか、はいはい、今のだから将棋ってもうなんかそれだけでいいってことですね。でもそれをコントチックに見せるんじゃなくて、なんか一つの企画があってそのシーンがあってあの時の相馬さんおもろかったなってなるのが正解というか。なるほど。笑かしにいっちゃってるやん。それってもう将棋っつってタイトルつけてやったら、それコントになっちゃうからじゃなくて。そうそうそう。それで言ったらなんですけど、え、じゃあどっちがこう MC やる問題もあるんですよ、うん、こう俺をやらされてた方がいいのか自分からやった方がいいのかっていうのも、うん、なんかそこ悩むんですよ。でこのコンテンツはトランジスタが MC、うん、これはカルビっていうのを分けてやってみて、そこで視聴者のコメントなんて分かるじゃないですか、うん、そこの帰りで、あ、じゃあこっちの方が向いてたんだなっつったらそうなるやろうしっていうのは、うん、2人 MC できる YouTuber ってそんなおれへんしね、うんとは思ったりするけど、ね、すごい金言をいただいてるっすね。すごいよ。確かに。だからこれが正しいかどうか分からない。確かに。なんて言ったってそんなに頑張れてないから今俺。いや頑張ってる今はいるじゃないですか。頑張ってはいるけどもやっぱ今 YouTube しんどいやん、うん、みんなそうっすよ。みんな頑張ってるけど結果がなかなかで、これはいくやろうって思うもんいかへんから、うん、もうこれベタやけどあるやん、うん、そうそうそう、めちゃめちゃこれいよいよ聞こうよ、はい、下手したらないで。なかったら終わりです。終わりです。終わり終わりちょっと聞こうよマジで。いいちょっとほんま欲しい。ちょっとマジで、ね、いやわかんないっす。終わったー。でも変わるだろ。もう一人いる。もう一人いる。もう一人いる。もう一人いや、もうあとわかるぜ。いやだって意外と言うじゃん。あでもね、もうね半年で変わったことがいっぱいあったんですけど、うん、作業で撮ることも本当にやめたっていうのはでかい気がしてて、うん、あー光るチャンネルが、はい、動画のために撮るはやってないね。もうだからなんかこう出さないといけないから撮ってないんですよ、もう僕、うん、もう出さないといけないから撮るってなってことは要は妥協なんだなと思ったんですよ、うん、撮りたいものを撮るっていう
取りたいものが出てくるまではもう四方八方探し回って、お取りたい、じゃあこれ取ろう、パッて取ったらやっぱ熱量が違うんですよね、うん、取りたいから喋りたい人だったりとか、結果的にいいトークになってるっていう感じで、うんうん、あとやってることはもう肉付けなんですよね、うん、根本的に僕のチャンネルは僕が走ってるトークしてたら伸びるんですよね、うん、だからこの走ってるトークがいつのタイミングで来るか分かんないんで常に緊急なんですよね、そうね、っていう感じです。本当に用意されて、もちろんこうスケジュール撮る時もあるんですけど、うん、その時はもう確約されたやつしか撮らないんですよ、あんまり、うん、もうこれ行くでしょっていう、はいはい、サムネタイトルも考えてる、うん、演者としても強い構成もできてる、じゃあもうこれはどう転んでもその当日失敗しようがないっていうことしかスケジュールに入れないんですよ、うん、それ以外のやつは全部気分です、うん、だから確約なんですよ僕の場合、だから5対5なんて、うん、あれどう転んでも数字取るんですよ多分、うん、どんだけその日悪くても、うん、気分に乗ってるところあるんですよね、その自分の乗ってる時とか、うん、いきなり僕回すんで本当に、でその時いるメンバーだけでやるんで、うん、だから絶対に前さんが必要とかでも今ないんですよ、うん、前さんよりも自分の気持ち優先なんですよ、なるほどね、前さんがいることで自分が能力上がることもあるんですけど、僕が気分が乗ってること以上に必要なことがないんですよ、うん、それだったら相馬さんが気分が乗ってるっていうのが一番大事だと思います、なるほど、撮影の時にカメラ回ってる時に、はい、いや俺乗ってんのかなって、今撮りたいと思って撮ってんのかなって、うん、これがすごい大事です、撮りたいと思って撮ってる時はいいの撮れるんですよ、うん、絶対に、確かに、だから僕は今回梶原さんが顔切れてるじゃないですか、うん、もうその時点でスイッチバーン入ったんですよ、だってノンタイトルの撮影で6時間やった時に、まあ、しんどいなと思ってる時でもそれが来た瞬間に最高に立った、うん、もう撮りたい喋りたいと思ったからやっぱもう喋れるんですよ、確かに、でもこれがうわしんどくの撮影と思ったら多分撮れてるんですよ、うん、そしたら俺リスケしてます、あこの撮影しんどくと思ったら俺はもうリスケです、それはもう梶原さんでもリスケです、だって気分乗ってないんですよ、全然あるよ、失礼です、それです逆に、だってそのダメなもん撮ってもダメっていうこだわり、そこへのこだわりを忠実にこうやり続けるっていうのが、まあ、もちろん絶対にここしか撮れないって撮影あるじゃないですか、うん、だから YOSHIKI さんの撮影こういうことできないじゃないですか、うん、それは行きます、うん、どんなコンディションであろうが、はいはいはい、もうあとはもう行き当たりばったりで緊張しながら行くだけですけど、梶原さんは関係値があるんでもう許してもらうしかないって感じです、うん、なるほど、それはもういいと別のところで挽回するから一旦申し訳ないですけど無理だときは無理ですって言います。なるほど。いやそこまで逆もあるけど。こだわってる。今のところ一回もないですけど。何度全然あるよ。調子悪いときね。調子悪いときね。ひかるくんごめん。今日ちょっと無理やわ。全然。いや無理っすって言われたらそうかいって言って始まるけどね。俺あるよでもそういうときも。でもすっげえこと言われてると思う。わめっちゃいい。この感覚で YouTube を撮った動画は多分伸びてるんですよ。振り返ると。相馬さんの気持ち優先したのことが一番いいかもしれないですね。なるほど。自分が撮りたいって気持ちですよ。今日は乗ってたんですか、ちなみに。いや、今日はバチ上がりっすよ。この感じっすよ。今のこの感じが正解。これめっちゃいいと思う。これっすよ。これ正解？これだ。これの中にあの環境があるからいいんですよ。なるほど。これを当たり前にするんですよ。この会話でも聞いてくれるんですよ、意外に。ここの感覚なんですよ。確かに。相馬さんって多分等身大がなんか美しいじゃないけど、うんうんうん、相馬さんみたいな人が共感する人がいっぱいいると思うんですよね。味付けいらないってことだ。いらない気がする。そうか、変に味付けしすぎてんだ。だから笑い求めすぎて、うん、アクセル踏みすぎてるっていうことが多いんで、意外にこれ聞いてくれてるってことを知るべき。だからわざとらしくなると見えてた。ああ、多分そうです。多分それあると思う。わざと無理やり笑いにならないところを笑いにしようとしてるんですよ。もう笑いにならないところってもう笑いにならないと思って、別にいいですよ、それで多分。確かに。僕も梶原さんとこんだけ喋ってる時に、やっぱ光る瞬間っていうのがあるんですよ。うんうん、俺そこまで行くんですよ。うんうん、そこまでは、もう温存ですよ、ほぼほぼ。もうだから7割と6割の通りで逃げてるんですよ。うん、そしたら、たまになんか、ふっとこう、会う時あるんですよ、お互いの息が。その時に、そこで2、30分、ぐーっ行くんですよ。っていう感覚です。まあ、ある程度行き継ぎしてるとかね。でも、どっかでこうガーって行くんですよ。はい、その様子がどうみたいな。ベースのトークはそんなにめっちゃ勢いがないんですよ。なる普通のトークもしてるんですよ。常にマックスで行こうとしてた。常にマックスだ。もう持たないです、絶対。確かに。マジで持たないです。すごいゲストであればあるほど、めっちゃ多分事故ります。落ち着かないとダメだと思います。なるほど。マジで事故ります。僕一番そこ気をつけてるんで、空気を読めないと、本当に仲間に入れてもらえないです。上級者の会話に惑わろうと思ったら、本当に空気を読まないと、邪魔をしちゃいけないって思ってると思う。チームプレイヤーからね。ここぞという時に、振られた時に、笑いは取るぐらいの気持ちです。そうそうそう、はい、逃げない。滑るなら滑る。あ、逃げない。ここぞという時はもう滑ってもいいんだね。いい、全然。無理に入らなくていいです。例えばここでめっちゃ盛り上がって、クワさんで盛り上がってるじゃないですか、うん、一旦これ釣るじゃないですか、うん、次絶対に誰かが振るんですよ。来るか。その時に備えて
そこで落とす爆弾を用意するんですよ。なるほど。それが仕事なんですよ。やっぱすごい芸人さんと3人とか TKO の2人とか3人で盛り上がってるんですよ、芸人と、うん、俺に回ってくるんですよ、うん、でもいつか絶対誰かが回ってくるって決めるじゃないですか。そこでどんな毒ぶちまいだろうなって。いや本当そうなんですよ。毒ガスで食べてるんですよ。ほんで回ってく瞬間に投下するんですよ。そしたら俺とターン一緒にやってるんですっていう感覚です。でもそれぐらい上級者のところはしんどいです。息継ぎすらしんどいです。でもそれをやったから勝手に慣れてくるって感じです。なるほど。だからそもそもその感覚を見つけた方がいいです。やっぱその仲間連れというよりは一旦食べてるんだっていう感覚です、うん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 、別に他で盛り上がってても全然大丈夫です、うんうんうん、もうここで次いけるから、この玉込めとこですね。待つってやっぱ勇気いるじゃないですか。いるいるいる。そこちょっともう大胆にちょっとチャレンジしてみます。で待った方が爆発起こるっすよね。起こる。特にこの人数多い時は特にね、ためでね、自分のチャンネルだから、はいはい、みんな味方やん。そうです、ね、できるはずなのに。確かに。でカルビ君が来て急に落ち着いたしね。そうですね。なんか良かったよね今日も、はい、これ勢いで読んだ感じも、はい、撮りたい温度も高かったから、多分見てる視聴者さんもなんかおもろいと思うの、この動画って。確かに。そういう意味で温度は今日はいいんじゃない？いや、いいですね。でも絶対カルビ来てほしかったです。ね。ほんで、来んのすごいね。いや、この時間の中に。それはもう来ますよ。それはもう、もちろん。何でも来るもんね。何でも来ますから。すごいですね。最近、フットワークめっちゃ軽いんで、で僕のチャンネル出演でもめっちゃ合ってるんですよ、はいはいはい。僕とかのレベルと、会えば会うほどレベルアップすると思う、2人とも、うん、YouTube において僕レベルの人そんな多くないと思うんですよね、うん、だから桑田さんもそうですけど僕と絡んでるのめっちゃレベルアップしてるんですよ。厳しい視聴者の意見とか普通飛ばないんですよ、このレベルの普通の YouTube のチャンネルに、うん、でもやっぱ飛ぶんですよそれが、はい、だから必要以上に桑田さんも考えるんですよ、うん、これ立ち回り見直していこうみたいな、そうそう、だから480万人のチャンネルやと思って自分のチャンネルやるとそれはうまくいきますよね、うん、どう考えたい。めっちゃ分かります。もう緊張するんですよ、うん、この間の泥酔鍋本当戦場だと思って隣にこう本当にやっぱり2人がすごいじゃないですか、うん、だから黙ってたら本当にお前いるのってなるから、うん、今まで一番疲れた。さっき言ってたやつね、だからそうね、待って待って待っていつか自分のターンでなんとかっていう、そうですね。だから出しゃばるわけにはいかないんで僕はもう待ってたっていう感じなんですけど、いい経験を積めると思うんですよ。めっちゃ、うん、だから多分こう、はい、チャンネル規模より再生取ってるんですよ、うん、桑田さんのサイトも明らかに。いやおかしいもんね、だって22万の、うん、再生数じゃないめっちゃうまくなってるんですよ俺からめっちゃ盗んでるんですよだから YouTube を撮る技術上がってるんですよ。あ、まあ、もちろんたまに事故るんですよ、はい、事故ってます、はい、でも格段に上がってます。ダメだ、頭いいから桑田さんもあんな、いやあのアホぶって、アホぶってますねアホぶってねえやろ、わかんだよ、プッポするな緑の頭よりはマシだわこれね、なんか実はあれも酔うてへんからだね、今ね、今ね酒けつんだよこっちは入るみたいなら負けるそやっぱりそこで悩んでるからな。でも相馬さんも絶対僕と絡む時が多いんで、うん、そこでどんだけマスターして自分に生かすかと思うね、うん、自分のチャンネルでも、まあ、その貯めていいってことですよね、ゲストの人が来た時に、うん、でもなんか正直言っていい、うん、俺より長くいたのに、うん、何学んでたそれ俺らのチームでも言われました、うんうん、ね、それね正直一緒には住んでない、うん、あだから会ったとしても1週間に1回なんですよ。桑田さんは毎日僕が強制器具つけてるみたいなもんだから多分マウスピース1週間に1回はめてるだけ、あだからやっぱねずれちゃうんですよ。なるほど。桑田さんだったら僕はやっぱずっといるのに喋るじゃないですか、はいはいはい、これでかいですよめっちゃ。なるほどね。俺意外とねやっぱね弱音を結構言うのに、怒りも弱音もぶつけるから、うん、でやっぱこう返してくれるから、はい、これはねやっぱぶつけてもいいんじゃないかなと思うけど。ああ、だから何学んでたの。いやだからでもそれで言うと軍人として軍人あの戦い方を教えてくれた。ああ要は半年間ですけど、確かに除草剤撒いてくれたじゃないですか僕らチャンネル。除草剤撒いてくれた時にさらちになって初めて俺の良さを気づいたというか、あ負けちゃダメだ、気持ちが負けちゃダメだ、で今気持ちが負けちゃダメだから頑張ろうってなった時に待つことも大事です。いらないプライド全部捨てようって思って。いいね、はい、いいんじゃん。もう一回死んだと思って一回死んで、死んでこっからもう吸収するだけ。そうです、はい、あと面白いにこだわらない。それなぁ、いやそれ言われたじゃん三名学で。そうね、三名学で言われた。三名学面白いとか、うん、そういうセンスがいいみたいな一切向いてないらしいです。あー、そうです。だから本当王道のことをっていう、うん、そうそうそう、俺はそれを感じてたから、
あんまりちょっとバキバキにならんねんって。そうっすね。だから僕はもうメリットで動けてるんですよ、3名が。なんか変なクリエイティブなこととか考えるなと、うん、自分にとってプラスになる名誉になる方に向かってだけ行けって言われたんで、だからそこはもう割り切ってますもん。あ、いいんじゃない、これプラスがいるじゃないですか。大プラスだよ、ほんとに大プラスじゃないですか。で、大プラスで、だから前のね、前の俺だったら、うん、だからこれをなんかヒカルのしゃべり尽くしたらなんかちょっとダサいかなとか思ってたんですよ。そうだね。でも今全然しゃべれるんですよ、ほんとに。しゃべれまあでもなんか最初にヒカルのそれガブガブって言ったら俺だから、だから2万千時間すごいな。俺ってガブってもガブっても無限にいけるんですよ、うん、だって伸びてくんだよ、うん、正直すねが太くなっちゃう。じゃあもう俺の胃袋破裂させてくれよ。どんな話してるから。おかしいっすよ、それが本望だ。全員おかしい勝負やな。光の伸びせると胃袋どっちが勝負だ。確かにね、うん、全然俺は自信があるんだよ。でもここでなんか残したいよね、やっぱり、はい、ソーマトランジスタチャンネルね、はいはいはい、もちろんそこは大事やけど、はい、カルビ君がずっと半年間なんかすげえなんか頑張ってるなって見えましたけどね。あー、ありがとうございます。知らんけど。いやいや俺も頑張ってたよ。でもでも確か俺が頑張ってるのはもちろんだと思うんですけど、やっぱカルビに頑張ってるってことはやっぱ視聴者も見えにくかったと思うし、うん、そこはやっぱカルビをもうどんどん出していかないといけない。だから今日も絶対呼ばないといけないなと思って。なるほどね。あ、すごい優しい。で、2人絶対成長していかないとダメだと思ったんで、今後は、うん、だってもう協力じゃないですか。さっき言えます、急に来てお前苦手やろって梶原さんのこと。そうそうそう。あのタイミングで俺はカロリー君の方がずっと言ってきたよ、上手って、うん、あとはあなたが覚醒するだけだから、うん、まあそうですね。そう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 、うん、梶原さんもなんかすごい愛がありますよね。いや好きなんで、うん、もったいないなっていう、うん、僕にない持ってない生物的面白さを持ってるんで。そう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 。羨ましいんですよ俺。小池原さんともさっきねちょっと喋ったりしたけども、あ、いけると思うから。ただあとはどういう形で皆さんにお届けするか。うわー、愛がある。そうなんですね。ところですよ。バカのくせに頭そそに見せたい。そうやね。俺自己言うたらお前自分のこと社長なんか言うなよって。いや、そうです。そんなトランジスタ見たくねえじゃん。だからそれでめっちゃ首縛ったもんな。だから全部やめちゃうんです。そうそうそう。俺も社長だと思ってないですもん。社長なんか絶対違う。違う。社長はカルビでいいよ。いや、カルビですもん。はい。まあでも光のトレ俺だから。あー、なるほどね。このイストリーが面白いね、はいはいはい、隣が、うん、隣でいいよ。え、俺もう一心同体だから一心隣でやっぱ重なってないなってる。だからその時点でお前二流。そんなんだ、隣で満足してくれちゃう。一心同体なんだ。見てみ、今俺重なってたよ。いや、重なって見えないよね。珍しい回なんじゃないのこんな。いや、めっちゃ珍しいし、おもろいっす。前半後半で全然ちゃう動画になってるね、これ。いや、めっちゃ等身大がいいっすね、相馬さんは。確かに、うん、今のもね、でこう重なるとかもうこのテンション感で言えるんだっていう。いや、うん、いいよ。びっくりしました、自分で。いや、もう後で言え。え、すごくないですか。じゃあ、後でやる。すごくないですか。知らんわ。え、今日頑張ってる。後でやろ、それ。一番成長したよ。今、成長したよ。分かれよ、取り返す。マジで気持ちいい。成長してる。あれ、いけんねんて。うわー、ちょっと本当ありがとうございます、本当に。なんか家、地下に来てなんか来たみたいな思ってるでしょ。うん。ちょっとそれが俺なんか、あ、残念だな。うん、てか、お前来てほしいやろ、俺。来いよ、上によ。行くよ。来いよ。仲良くしよう。してや。してや。嬉しいんだけど。やっとんだよ。いや、俺はね、半年前から相性いいと思ってたのに。マジでそう。お前らがこんなことになるから、こうなってんだから。俺も意地があったんだって。でも意地も時には大事。大事。大事ね、時にね。遠回りがね。そう、だから今はいらない。ありがとう。締めて。はい。これヒカルチャンネルの方でね、本編あるんで、ぜひ見てください。では、次の動画でお会いしましょう。バイバイ。これもやめた方がいい。まあまあまあ、わかんないです。まあ、それはまあね、人それぞれですから。いや、そうですね。はい。まあ、別にやりたいだけやっていいんですから。やりたくないだけやらなくてどうですか。ああ。僕だから、もうやりたくないことやらなくなったんで。バイバイって絶対やりたいと思ってないもんね。絶対やりたくないっす。なんでバイバイした。いや、なんでテレビとか見にやってるからな。ヒカキンとか真似した。まずいぞ、これ。お前、ブリッドオブサって言ってた。ブリキのおもちゃいいかって言ってました。違う違う違う、ブリキのおもちゃ見た方がおもろいです。それも全然違うから。ブリキのおもちゃって本当におもろいからな。
意外に俺でもそこは思ってないから別にいいよいいよ先生、俺は思ってるずっと上がってこいよ、ほんとに全然お前それはいいよ、全然潰してみろ、お前こんな弱小なこんなアリンコ踏んで、お前どうだぞアリンコなんだよ閉めないと、ほらあ、どうした違う違う、バイバイ粗品さんみたいな俺だ今の俺、粗品さんや